チーム未来、あれどう思われます？いや、お見事でした。見事です。いや、政治に見えないんですよ。テック企業なんですよ。わかります？で、やんわりふんわりしてテック系のゆるふわ左翼ですよ。私はでもね、チーム未来のね伸びにはね本当に危惧してますね。やっぱりうさんくさい。まず日本保守党ももう少しマーケティングというか、もう選挙マーケティングするべきなんですよね。もうなんかもうそのあたりからしてよろしくないなと私は思ってるんですよね。今回の選挙戦で僕はね、まずスローガン「移民はもういらん」はもうそれはもう響きません。移民はもういらんって言葉強すぎました。東北で高齢者そもそもがね、立憲寄りの人が選挙に行けなかったっていうのはですね、この高市大将のですね一つの要因があるかなと私は思っています。ニュースです。井川元隆氏からチーム未来の躍進について重大な発言がありました。こちらについてまずは動画をご覧ください。皆さんご存知だと思いますけれども、根国道さんは日本保守党を推して、北海道で小野寺さんを応援してですね、公示日からですね、選挙終わった翌日の今月9日まで厳寒の北海道をですね、多分日本で一番大変なですね、天候気候も大変ですし、大変広いという意味でもですね、一番大変な選挙区を約10日余りですね、疲労困憊のご様子なんですけれども、今日は根国議長さんのお話も伺いたいと思います。まずその北海道でのちょっとご経験だとかあったことだとか、ちょっとお願いいたします。まず北海道の選挙この時期ですから、もうどうにもなんないんですよ。人も当然外にいませんし、次の現場行くまでにも雪道で途中で通れなくなったり、それでもう進むんですね。で、僕は言ったんですよ。もうこんな選挙活動やめませんかと、都市部に限ってやりませんかって言ったら、小野寺さんという人はもう昔から北海道回られてて、そうはいかないんですと。保守党の車が行って小野寺が来たっていう事実を作って回らないと、あいつはこんな僻地には来ないんだと、保守党は来ないんだと、だからよその候補者絶対来ませんからと、チャンスなんですと。これも僕3回目なんですよ、北海道が。前もそうだったから今回大変だろうな。それで本当は福岡の方へ応援したかったんですよ、あったかいから森家のとこへね。ただ雪も降らないし人もいるしいいわけです。それで小野寺さん聞いたんですよ。応援どうなってますって言ったら、一応百田先生と北村先生が札幌へ来てくれると思うんですと言うから、いや援軍は来ませんと、雪でこんだけ混乱してるから飛行機もどうか分かんないから来ない戦いですよと、だから最後までご一緒しましょうということで僕言ったんですね。そういうことか、なるほど、来たっていう事実ですね。なんだかなっていう気もしますけれどもね。いや本当に虚しいですよ。もう2時間3時間雪道を走ってやっと次の村行って、さあ凱旋しますって誰もいないんですよ。それでもやるんですよ。誰かが家の中から聞いてるから。なるほど、それはしかし本当にしんどいですね。精神的にしんどいですね、それ。だけれどもまず北海道なんか当選がないんですよ。無理なんです、数字から言ってね。目標我々小野寺さんと思ったのは、前回の6万票を下回らない。前回6万1000票だったんで、今回自民党にいっぱい食われる、それを僕はぜひ阻止したいんだと、見事に6万票クリアしたんで、落とさなかった。これはもう努力の成果かなと思って。なるほどですね。前回だって政党要件を満たしたのも、ね、北海道で小野寺さんが頑張ったということは、応援した根国道さんがご苦労されたからということになるんですよね。とりあえずね、結果が出せたなと思っています。ちょっとここのところ私 X でビタバタしてますけど、日本保守党の得票率が出てよかったなと思ってるんです。全国平均で 2.4 とか5とか出てましたし、いろいろありますけど、今後も私は特別党員で党費を納め続けるし、選挙のたびにですね、必ず比例は日本保守党で、先に件を説明させていただきますと、X で出てるようなことなんですけれども、基本的にはですね、やっぱり敗軍の将が取るべき態度でないと思ったんですね。苦しい時ほどね、トップは顔に出しちゃいけないし、言葉に出しちゃいけないし、トップがしまった苦しいなという時はですね、部下はもっと苦しい、しんどいんですから。業界は違いますけども、一応組織の長をやってきた人間なんでですね、ああいう言葉を出しちゃダメですね。もうそれはもう残念だけれども、それが百田さんです。もうそれをもう含めて、僕は応援してるわけで、それも仕方ないかなと思うんですよね。残念ですけど、本当に捨て身で還元したつもりなんですよ。これを聞いてくれなかったらもうしょうがないなと、ただ残念だということです。
チーム未来、あれどう思われます？いやお見事でした。見事。見事です。いやそもそもその情勢調査で10とか数字出てたじゃないですか。で381万票今回比例取ったんですね。前回の参院選去年のね150万票取ってるんですよ。その前そこそこ安野さんは都知事選でも取ってる。で何がいいってやっぱりね政治団体って政治に見えないんですよ。テック企業なんですよ。わかります？でやんわりふんわりしてテック系のゆるふわ左翼ですよ。入れやすいっていうかもう若者の心をつかんだっていう。だからゴールドマンあたりの外資系の金融機関にみんな未来入れてます。らしいですね。そうです。みんな未来です。僕らの知ってる若い女性とか高学歴の人たち、高収入の人たちみんな未来です。なるほどですね。見事です。 X で見てたら熊本で2番目に過疎自治体のなんとか村で自民党に肉薄するぐらい入ってるのおかしいとかですねグロックに聞いてみたら 85% の確率で不正がありますとか、そんなことないと思うんですよ。私あれの分析自分の YouTube でも言ってますけれども、中道のせいで行き場のなくなった立憲票ですね、お年寄りたちがちょっと待ってよって、俺たちは安保法制反対、辺野古移設反対、原発ゼロだから立憲入れてたのにってなってですね、でも当然そういう人たちですから自民や日本保守党や参政党には死んでも入れたくないっていうところで、おっしゃるゆるふわなリベラルの、あともう一つはその純粋にリベラルじゃなくってもですね、いつも私団塊の世代叩いてますけれども、そんなねおじいちゃんおばあちゃんね、悪い人たちばっかりじゃないですからね。自分の孫や子供のね、なんか AI とかいうやつでいろいろ設計して日本が良くなるみたいだから入れようかっていうことで、一種の力が働いてるとしたらあれですね、自民とか日本保守とか参政党に入れさせたくない勢力がオールドメディアいますから、参政党や日本保守党は下げで出してですね、未来は量も増やしてポジティブにっていう形でテレビしか見てないですね、おじいちゃんおばあちゃんも良さそうだなと、孫のためにここに入れようかなっていうのが地方票だと私は思ってるんですよね。それもありますし、やはりはっきりしないんですよ未来って。そこが入れやすかった。今まで入れなかったしどこに入れていいかわからない。自民も嫌だ、立憲も嫌だ、保守も嫌だ、全部嫌だの人たちも未来にはなんとなくふんわりした希望があるんです。未来のことを語ってたっていうのがあるのがね、だから未来なんですけども、あと AI、 これね、僕これを一番に思ったのが2000年代初頭のIT バブルなんですよ。IT とか長続いたら何でも株価上がった時代があったんですね。 IT って良さそうだから。けど蓋開けたら誰も IT なんか分かってなかった。それで崩壊したんだけど、未来がまさにそうなんです、AI で政治を変えるって AI ってすごいんだなってみんな思い込んじゃって、だからここに半導体入れたらもっと票取れてましたねブームだから、日本保守党ももう少しマーケティングというか選挙マーケティングするべきなんですよね。もうなんかもうそのあたりからしてよろしくないなと私は思ってるんですけどねチームユニフォームもう日の丸がついてる時点で票落ちてるんですよ。それが分かんない。やっぱり日の丸が好きな人が集まって、それは僕らはもう日本人だから日の丸好きですよ。僕はそれを言うと日の丸はなんでダメなんだって批判がいっぱい来るんですね。けどね、国内なんだから日の丸いらないんですよ。オリンピックはみんな日の丸ついてるでしょっていうんだけど、それ国際大会だから。なるほど、ね、国内で日の丸いらないんです。日の丸をつけて走ってた人たちはみんな凱旋右翼なんですよそうでしょ。だからそのイメージがあるんです。もう外から見たら異常ですよ、日の丸振ってる選挙演説なんか。そうでしょ。なんか天皇陛下がいらっしゃったのかと思っちゃうよねだったらちっちゃい旗でいいんですよなるほど、大きいんですよ。なるほどですねそういうところのねマーケティングができてないっていうのがね、残念だな。なるほどですね、確かにね、私なんか日の丸アレルギーがないどころかですね、日照旗掲げたい派なんだけども、日本を愛しててもちょっと国内で日の丸は大行になっちゃいますよ。大行で目立ってやっぱり右翼のイメージが強いっていうのがあるんですね。その点やはり未来がすごかったのは衣装を見てください。もうテック系のね、もう普通の会社の格好なんですよ。もうふんわりしてて柔らかくて全然政治色がない。これ大成功ですよ。もうそういう層を取らなきゃいけないんだから。あと今回の選挙戦で僕はね、まずスローガン移民はもういらんはもうそれはもう響きません。移民の問題を今すごく意識してるのって一部の地域の人たちだけなんですよ。例えば川口だったり。なるほど。で移民とリスクがリンクしてない地域ばっかりですから、田舎は。だからまだ外国人政策とかっていう言葉だったら響いたかもしれない、移民はもういらんっていう言葉強すぎました。関西弁が良くなかった、なるほど、はい。
まあまあでも得票率はなんとか維持できたと。維持でまあそこはとだから伸びなかったっていうこ伸びなとですよね。がらもったいない30万票、まあこれはね候補者が増えたから比例票増えたのは当たり前なんですけど、なるほど。もっと伸ばせてたんですよ。やんわり言っておけばそこは残念なところです。なるほどですね。そうか候補者増えたんだから増えるのは当たり前か。増えるのは当たり前なんです。で私はでもねチーム未来のね伸びにはね本当に危惧してますね。やっぱりうさんくさい。まず代表の安藤さん髪型からしていや変でしょ。毎回見るたびにこの人おばさんなんじゃないかないやいや本当に本当に本当の男の人なのかなと思って本当にそうですよね。見るんですよね。であと何も答えられなかった名前は覚えてない幹事長あの人肝臓悪いんじゃないかな顔真っ黒だしね。黒いしねなんか薬でもやっとんかな思ったんですけどねまあけどああいうのが取るんですよ、そういう層が増えた今のいわゆる Z 世代とか言われる人たち30代とか40代の人たちはもう政治に興味ない人たちも引き込んだんです未来は、見事です。よかったSNS があって本当に。でもね不思議ですね今回投票率は私60超えると思ったんですよ。あそうですか、そうですそうですなんかまあ気候が悪さこれ夏だったらもう少し言ってましたかね。もうちょっと言ってたでしょうね、おそらくね。2年前の石破の選挙の時で石破の総選挙で53%で戦後下から数えて3番目、ところが去年の参議院選は政権選択選挙じゃないのに58まで行ってたわけですよ。私手を打って喜んでこれはやっぱり SNS で若い人たちとか今まで選挙行かなかった人が危機感を持ってんだなと思って次の衆議院選挙は63とかいけないいいのになとか思ってたらですね60いかなかった。ちなみにですね気になって調べたんですけれども去年の参議院選挙の時に調べたんですが平成2年までの選挙って衆議院だと70超えてるんですよね、優に超えてる。70切った時が低いっていう感覚。参議院選挙でも68とか65は優に超えてるんですよ。だから日本もねかつてはそこまで行ってた、諸外国っていうか先進民主主義国で投票率が70超えてないなんていう国ないですから80、90、まあ罰則がある国もあったりするんであれなんですけれども、なんでかなと思ったんですけど、まあ、平成2年あたりで考えるとそのまではやっぱり東西冷戦社会主義対民主主義自由主義っていうようなイデオロギーが根底にあったのが自民が強くなっちゃって野党がばらけちゃって民主党の前の時ですね。でもう自民でなんとなくいいやってなっちゃってみんなもう投票行かなくってもまあ左が勝つことはないだろうということで行かなくなって30年でもうそういったのが身に染みついちゃったのかなとは思ってます。あとね高市さん持ってるなと思うのはあれですよ。今回この厳寒の冬の時期にやってねお年寄りが選挙行きにくいじゃないですか、ね、本来選挙行ってたお年寄りが。で東北地方って立憲強いんですよ。もともと去年の参議院だって東北から北で選挙区で自民が勝ったのって福島だけなんですよね。もともと東北は自民弱いんですよ安倍総理以来なのに今回全勝でしょ。高市さん何持ってるかってで時期にやったらいいけどって大雪でしょ。東北特にひどいでしょ。大雪降ったから若い人いや壮年の人はそれでも期日前行こうとかするかもしれないけれどもお年寄り自分それで肺炎になっちゃかなわんとか言うんでですね高齢者で東北で高齢者そもそもがね立憲寄りの人が全国でも多いのにですねが選挙に行けなかったっていうのはですねこの高市大勝のですね一つの要因あるかなと私は思っています。北海道の選挙応援の話すごいですよね、いやまあ本当ひどいですね。はい。道から道へね。でもうだんだんね時間が経ってくるともう頭にくるんですよ。もう人がいない村に人がいないもうね僕マイク持ってたお前出てこいって言いますよ俺も分かっとるから出てこいともう言いたくなるわけですよ。もう本当そのぐらい。ほんでね一箇所だけね田舎洞爺湖、はいはい、あの辺行ったんです、はい、たらね役所があったから役所の外でじゃあ凱旋やりますよっていうか人いないですよっていやそれでもやるんですってやったら始めたら4人か5人ぐらいバラバラ出てきたんですよ。いや小野寺さん来たよっつったら役所の人がここ敷地だから出て行ってくれるもうねこれね選挙じゃなかったらねお前ら邪魔してきたけど僕怒ってますよ本当にイライラしますよね、はい、まあでもな人がいないのに話すって本当にでしょ。壁に向かって喋ってるのもんですよね。だし
窓開けてね吹雪の中手を見ない動いてたものね降るからみんな霜焼けになるんですよ。だからもう窓閉めときゃいいじゃないですかって言ったわけですよ。だからいや見てる人がいるんだと。あいつはもうぬくぬくと車で走ってただけだっていう年寄りが田舎はいるからダメなんだと。それで林しかないとこでも手を振るんですよ。木ですよ見てても鹿ですよって言うでしょ。だからいやそれを遠くから見て言う人がいるから怖いんだと。そんなんですよ北海道は。はい、でもまあ北海道は気候条件が厳しいからそうなるけど本質は日本の田舎変わらないでしょうね。そうなんですよね。これが別にこんな田舎まで来たから票を入れてやるだとか、ぬくぬくしてるから入れてやらないとか言っても日本のねなんか政策じゃないんですよね。まあね、人物本位っていうのはやっぱりあるっちゃあるんですけれどもやっぱりどうしてもね。